稲葉さんの看板が移設されたのは JR 津山駅の北口広場です。看板は先月13日と14日に行われた稲葉さんの単独ライブ会場の駐車場に設置されていたものです。縦 1.8 メートル、横5メートルで稲葉さんの写真とウェルカムトゥー津山というメッセージが掲載されていて、多くのファンが記念写真を撮っていました。津山市と地元の有志で作るおもてなしプロジェクト実行委員会が津山をアピールしようと駅への移設を決めました。合わせて2017年の凱旋ライブの時から設置されていたビーズの看板も老朽化したため、市が保管していた新しいものに掛け替えられました。毎回ここ来てはこの写真撮ってたので、またスポットができてファンの方きっと津山に着いたらここで写真を撮るっていうのが一つのこう流れになるんじゃないかなと思います。